Take
仙台元気ですか？いいね。楽しんでますか？最高。サウンドオブベース、自分たち、初参戦ですが、いつも通りの自分たちで組んで応援よろしく。
いいっすね、仙台ね。前回の松島から、ゲストさんに誘っていただき、初めての、有名なね SOD に出られまして、多少なりとも緊張もしましたけど、それ以上に気合入ってます。こんな気持ちにしてくれるね、仙台大好きですよね。言っちゃっていいですか、ゲスト。いいですか。本日ですね、本日券を持ちまして、10月1日の SOD 参加決まりました。またですね、来ますので、ちょっとでもね、いいと思ってくれた方、思ってくれない方も、もう一回だけ見てみてください。フォローが出ますから。そしてですね、本当に今日のお客さんね、最高で、打ち上げでちょっと伸びすぎるかなと思いますけど、うちらライブ半分、打ち上げ7分、数字が合わねえ。あとですね、ライブ10月1日、さっきも言いましたけど、仙台来ますけどですね、来週、佐渡島に行きますんで、土曜日、22日。何時のフェリーだっけ5時半6時です。じゃあ、フェリーっつってんだよ。それはオープンスタートだろ。フェリーは5時半。みんな来てくれれば乗っけてきます。話が通じねえ。そんなこんなでですね、うちらもぼちぼちですね、こういう機会をいただきながら、まだ少しずつですね、回っていきたいと思いますんで、またご期待いただければと思います。いいですか、皆さん。時間をおっしゃってますから、ジャストいい曲ちゃっちゃとやって、うまい酒飲むぞ。